どうもこんにちは、どんぞこ太郎です。今回はね、こちらの、名古屋レプタイルズワールドでね、またね、爆買いしてしまったんでね、今回はね、爆買いしてしまった、商品をね、見していきたいと思います。まあ、ざっとこんな感じです。はい。ざっとこんな感じ。うん。こんな感じです。はい。でね、もちろんね、まあ、自分のね、まあ、チューブでね、得たお金で今回も、購入しました。はい。服とかはまだ別なんですけど。まずね、こちら、ハリネズミのグッズです。ちょっと、これがね、外に出てしまってるんですけど、これはね、ガチャガチャの、カエルの標本ですね。これもね、これいいなと思って回しました。で、カエルがいいなと思って回したらね、見事にカエルが出ました。で、ハリネズミのグッズです。はい。こちら、ハリネズミのグッズ。これもハリネズミ。いいですよね。はい。じゃあ、早速。まずね、最近、コケリウムにハマってるんで、この、はい。これも買ってきました。これ、何て言うのこれ。まあ、草です。草。はい。草をね、3つ買ってきました。これ本当にお買い得で、400円なんで、すごい安くてね、いいんじゃないかというふうにね、思いね、購入しました。はい、こちらね。はい。で、続いて、流木ですね。流木。はい。こちらもね、一つ500円。非常にね、安いんでね、購入しました。いやー、いいですね。はい。でね、毎度毎度買ってるんですけど、こちらのね、コオロギ。コオロギもね、まあ、安くてお買い得だったんで、購入しました。これはね、1000円だったかな。1000円で100匹。はい。購入しました。うちはね、結構いろんな生き物をね、飼ってるんで、餌には困らないよう、大量に今回も買ってきました。で、こちらドゥビアです。ゴキブリです。またまたゴキブリを、100匹飼ってきました。これもまあ1000円ぐらいですね。普通にペットショップで買ったらね、結構高いんで、こういうイベントの機械とかでね、餌とかは購入してます。はい。じゃあね、早速、お迎えもね、したんでね、今回はね、紹介していきたいと思います。こちら。クレッセット月光です。クレッセット月光をね、迎えました。可愛くないですか？うん。すごい、可愛い個体です。はい。でね、前々から、まあ、クレッセット月光のね、ケージはね、もう用意していて、まあ、いい子がね、いなかったんですよ。はい。お買い得でいい子を探してたんで、まあ、結構時間が経ってしまったんですけど、今日のね、名古屋レプタイルズワールドでね、まあ、すごいね、まあ、自分のね、好みの、個体をね、見つけることができたんでね、はい、お迎えしました。まあ、これはね、ちょっと外に出しておくとストレスが溜まってしまうと思うんで、袋にね、返したいと思います。はい、後でもう、ケージに戻すから、これね、ちょっと、落ち着いたところに置いておきましょう。はい。続いて、こちら。こちらもね、今回もまたまた買ってしまった。はい、まずね、ベルスノガエルの餌です。うちでクラウメルとか買ってるんで。はい、で、こちらピンセット。はい。最近ね、今のクレセット月光とかも、まあ、お迎えしたってことでね、ピンセットが必要になってくるんで、またピンセットをね、今回は、イモリとか、クレッセット月光とか、オジタとか、ボールパイソンとか、全部分けたいんで、一緒のやつでやるのはダメなんで、まあ、家にピンセット7個ぐらいなんですけど、まあ、今回はまた3個買ってきました、一応。念のために。うん。3個買ってきました。はーい。まあ、3個ぐらいありゃ、なんとかなるでしょっていう、ね、感じです。はい。で、あとは、クランウェルツノガエルのね、ソイルもね、またお買い得だったんで、二つ買っちゃいましたね、二つ。はい、こんな感じでね、二つ。はい、フクラメルツノガエルのソイルをまた二つ買ってしまいました。はい、まあ、いいんじゃないの？はい、で、あとなんか、あ、これですね。はい、カルシウムパウダーももちろん買いました。でね、もう一個、大きいものがあって、一番今回の大きいものですけど、こちらの流木をね、買いました。でかい。これむっちゃかっこいいんじゃないのみたいな感じで思ってね、買っちゃいましたよ。でね、3000円でね、すごい安かったんでね、
はい、即買い、うん、衝動買いしました。いやー本当にいい買い物ができましたよ。うん、こんな感じで。あれ待って、まだあとなんかあったぞ。買ったもん、ちょっと待ってよ、ちょっと待ってよ、待ってよ。あ、そうそうそう、服、うん、服も買いましたね。はい、服はまあ俺爬虫類のね、T シャツを着て、まあ、YouTube をねやっていきたいと思ってるんで、まあ、服が欲しいということで、うん、こちらのね、店で、はい、服を買ってきました。はい、こちらね、はい、バーコードとか載しとくんで読み取ってねフォローしてください。この店本当にいい店なんでね、大好きです。この店はね、イラストも良くてね、このカメレオンのこれセンスがあるね。なんて言ってもでね、ステッカーもね、うん、買ってきましたね。ステッカー、ステッカーがなんとかっこいいんですよ、全部。まあこんな感じ。はい、シールをねついてます。でね、このステッカー1個500円でね、まあ結構手が届く値段なんでね、はい、おすすめです。はい、こんな感じ。うん、かわいいね、本当に。どのイラストも、はい、リクガメとか、はい、クレステッド月光、これケージに貼りたいと思います。こちら、これ俺の好きな、イラストです。はい、うん、はい、まあ戻ってきましたね、こんな感じで。であと服も買いました。服もね、これセンスがあるね。今まで見た中で一番ね、いい服だなというふうに思えた服ですね。はい、こちら。はい。うん、こちら何の生態かを忘れてしまったんですけど、なんか輸入もなんか少なくなっているらしいですね。こちら。なんていう生態なのかちょっとわかんないですけど。はい、こちらのね、ちょっとおしゃれな服です。俺が着ていいのかっていうぐらいおしゃれな服ですね。はい。でね、さっきね、見した、はい、クレステッド月光の、あったよね、さっき。これ。これのね、服もね、買ってきました。はい、こんな感じ。かわいいでしょ。いいよね、このイラスト。最高ですよ。うん。こんな感じでね、今回はね、爆買いしてしまいました。うん、何円使ったんだって思うかもしれないですけど、まあ、そこはね、自分の財布と相談してね、買いました。うん、まあまあ、使っちゃったね。うん。前回のインテックス大阪で、行われた、レプタイルズフィーバーでもね、同じようなものをたくさんね買って、うん、まあ同じようなものを買いました。本当にこの植物も買ったし、服も買ったし、コオロギも買ったし、うん、って感じですね。でこちらもね餌です。はい、こちらも餌です。ちょっとこれ中になんかコオロギとかがいっぱい入ってるんで、あんま飽きたくない。結構ね衝撃なんでね、これよりすごい大量に入ってるんで、あとミールワームが入ってます。はい、じゃあ今回はこんな感じの、動画で終わりたいと思います。今回もね、またまた爆買いをしてしまったという感じで、はい、まあ今回はこんな感じの動画で終わります。ありがとうございました。